まあ頭よ、頭、日常、まあ、平然の普段のもうすごく利口な人間ですよ。頭もいい、賢い人間ですよ。で性格も穏やかだしね。まあでも、もう馬に乗るっていうことに特化していけば、まず馬に乗る頭がいい、もうそこがず抜けてる。でもそれはなんで頭がいいかっていうことは、馬に乗った時にそれを察知する感覚、馬に乗る頭が良くても馬がない、さっきいろんな話してるけど、馬が何を言ってるかっていうことが分からなかったらさ、あべこべじゃないですか。だからまあそれってもう比例するところもあるんだけど、まず馬がどう言ってるか、どうしてほしいか、どうされると嫌かっていうのをまず分かる能力がもうずば抜けてる。プラスそれをどうしたらいいかという能力もずば抜けてる。まあ全部がずば抜けてるんだけど、そこに彼の人間としての創造性がプラスするから強いよね。やっぱり人間的にはもういっぱいないとこばっかりですよ。豊君はもう立派な人だし、まずでもまずそうだね、まあ機種といって人間的に言ったら彼は落ち着きがあるよね。俺馬に乗ってる時は落ち着いてたんだけどな。それとともに馬に乗ってない時の落ち着きが、馬に乗っても正比例する人、全然違う。だからね、馬に対する態度で人間と接したらね、良かったんですよ。僕も本当にひでえこともいっぱい、傷ついた人いっぱいいると思うわ。ね、若い時はさ分かんなかったんだろうね。いやまあどうかな、まあ、僕はそうしようと努めてたけど、馬に接する時は騎乗馬に接する時はそういうふうに努めてたけど、馬から降りた時も人に接する時もそういうふうに努めればよかったんだよね。武君はそれが自然とできてるよね。それと馬に乗るのがなんかすごく比例してるから、あんまりいい意味でそういう部分は目立たないんだよね。どっちかというとみんなテンション上がるんだけどね。いや僕は天才じゃないけど、本当に僕は天才じゃないけど、もうねえ、福永義さんは本当に天才だったけど、もう僕はもう奇想天才かもわかんないね。ただたまにそのハマっちゃっただけで、豊君なんかもう本当に天才ですよね。